裏レポ音声レポート裏ラジカッコ仮です。先週末は FC 東京に0対2で敗戦、アジスタでは16年ぶりの敗戦となってしまいました。そして水曜日にはホームサイスタジに戻っての柏レイソル戦を控えております。高根、こんにちは。こんにちは。あれ、随分テンションが変わってますいやFC 東京戦ね、はい、やっぱりね、浦和を愛する人々が、はい、アウェーのゴール側にいないっていうのが、こんなになんか虚しいものなのかっていうか、はい、なんか今までいて当然だったじゃないですか、はい、アジスタはもうなんか浦和のホームだよっていうようなノリだったのに、はい、それが全くいない、一人もいないっていうのが、うん、こんなに選手の躍動感が違ってくるのかなっていうのを痛いほど感じましたね、うん、はい、だいぶ雰囲気違いましたよね。違いました、ただね、やっぱり長谷川健太監督はやらしかった、ちょっとなかなか攻めてもなかったですね。あの442で来るのかなと思ったら、はいはいはい、433でぶつけてきましたね。ね、ちょっとずらしてきたというかね。このずらし方が本当に厄介だったし、うん、やるな長谷川健太監督本当やだなやらしいこいつとかっていうふうに思いながら見てましたけれども、はい、まあ失点はね、はい、考えてみれば防げる失点だったと思うんです、はい、1失点目がまあ全てだったっていうふうには思いますけれども、はい、あそこもねちょっとね、うん、あの不運だったって言えば不運だったんですけれども、ちょっとキーパー西川選手も、まあ、触れそうで触れないボールだったっていうのもあったんですかね。ちょっと判断が難しいボールでした、ね、ちょっと触ったボールが橋岡選手に当たってっていうか、うん、橋岡選手も必死になってクリアしようとした、そのこぼれ球、まあ、思わずこうスタジアムで、はい、あの記者席で見てた時、いやこれハンドじゃないって一瞬こう遠いですから、体でね押し込んだような感じになりましたからね、ディエボイで、いや VAR だろうとかって思いながらもあー VAR ないんだとかって、いやーで2失点目もまあ、はい、致し方なかったかなって、もううまく狙われちゃったねっていうような、はい、だから失点シーンはもう本当改善できる部分は多くて、はい、問題はどうやって攻撃のスイッチを入れていくのかなっていうところだったと思います、はい、でこの敗戦を生かして次の柏戦にうまく切り替えていきたいなって感じました、はい、あの質問もいただいてまして、浦和人さんから FC 東京に負けたのは悔しいと、ちょっと攻撃がいまいちでしたねと、起爆剤として竹富、武田あたりの攻撃時の駒を使うってことはないんでしょうか。使いたいね2人は調子的にはどうなんですか。武富選手ちょっと怪我から復帰した感じ。いやコロナの中断期間に、はい、本当に一番有効的にこの中断期間を使われたのは武富選手じゃないのかなって思うぐらい、うん、まあ、中断明けからいい形でチームに合流して、はい、うまく乗ってきています、はい、ただ試合感っていうところで、いきなりスタメンっていうわけにはいかないだろうし、武藤選手だって虎視眈々と狙ってますし、厳しいですね、そこは。ね、武田選手も、ね、ちょっとあのリーグ再開前に大槻監督から期待される答えコメントもありましたけど、なかなかまだチャンスをもらうところまで来てない。このね、3試合でワンクールっていう、相手の対戦相手を考えて、どういうメンバーでいくんだろうっていうところが大きいと思うんです。はいはい、でこの間公開になった FC 東京戦の翌日、はい、あの青空ミーティングが約10分間ぐらい行われまして、はい、あの裏レポの方でも、はい、練習レポートで書かせていただいたんですけども、大槻監督、負けた責任は俺が取るって断言しましたからね、それであの負けている時に時間がない中で審判にああだこうだ言うのではなく、まず勝ちに行く姿勢、できる限り多くプレーをしてゴールへ向かい、ゴールに執着することをしてくれっていうふうに選手たち言いましたので、あのシーンだなーってもう心あたり見てる方はあったと思います、ね、サポートもちょっと似たような思いはあるでしょう、ね、だからそこをちょっとこう意識が変わった次の柏戦っていう風になっていくと思います、はい。